はい、ジャムズのおすすめウクレレ紹介です。はい、今日紹介するのはカニレアのウクレレ、品番が K-2C/DLX デラックスです。そしてコンサートサイズ、木材はハワイアンコアの単板を使っております。美しいですね。まずはあのフロントのバインディングの部分、黒いラインがスーッと入ってます。そして見た目で言うとヘッドの部分と指板の部分、そしてブリッジの部分、ここはエボニーという黒炭の木材を使ってまして、高級家具なんかに使われる木材です。非常にあの見た目が整っていて美しいですね。そして、音の美しさの部分でいくと、カニレアさん特徴としてブレージング構造っていうのが非常に中に組み込まれてます。ちょっと見えにくいと思うので、あの通販のページに写真載せてますのでぜひご覧ください。これによってあのウクレレが、ボディの中で非常に反響して美しい音が出るような構造になっております。ブリッジの部分ですね、デザインも非常にこだわられていて、まあ、台形にしていたり、そしてあのピンで弦も止められているんですよ。この4つのピンですね、アコギなんかに使われる手法のようです。そしてあのサドル、このサドルがですね、カニレアさん非常に微調整、美しく調整されていまして、これによってあの音のピッチっていうのが合いやすくなるんですよね。こんな感じであのハイポジションまで非常に、ピッチの合った、音を楽しんでいただけます。こんな感じでカニレアさん非常にあのデラックスということで、あの1本しかないのでぜひ、チェックしてみてください。ジャムズウクレレのおすすめウクレレ紹介でした。